はい、こんばんは。11月17日日曜日のですね、リップル XRP 上局の日曜日のね、不定期配信をさせていただいております。ね、土日お休みさせていただいておりますが、昨日ね、土曜日もね、特別配信させていただきました。昨日はね、特にね、前半と後半にね、分けて平日モードで特別配信できたんですけど、日曜日はね、前半お休みいつも通りいただいて、夜もね、日曜日は今日ね、全休って形にしようかと思ったんですが、ね、夜だけね、フリートークとね、相場解説ね、取り上げていきます。ね、もし、あくまでも予定ですけどね、セカンドチャンネルもお休みでなく、フリートークだけ、骨トークだけね、XRP の骨トークだけね、配信しようか今考えておりますので、どうかよろしくお願いいたします。で、こちらね、メインチャンネルね、不定期配信最後になります。XRP のフリートークですが、サムネイルに今あります通り、今予定してるんですけども、いつものね、リップル XRP のフリートークなんですが、XRP について、つまり、投機的相場は〇〇次第。何でしょうか、皆さん。ね、何つけましょうかね、〇〇次第っていうのは。何も数文字ですね。これは一応いろいろつけられるんですけど、とりあえず今回は一応大口次第と。それはそうですよね。でもこれは、投資的な相場っていうかね、株式相場も歴史的にね、いろいろ成長したことでも投機的な相場に関わらず、投資的な相場も、大口っていうのはその市場をね席巻することは確かなんですが、よりね先鋭化するっていうかね、相場はまだ小さいですしね、特にねこういうビットメックス、今回これビットメックスの懐かしいっていうか、動画では撮るのは懐かしいんですが、いつも私これでキュレーションして見てるんですけど、これリップルのレースチェッカーなんですね。ビットメックスの4ではね、こういうで規制されてますが、100倍かけられるんですね、レバレッジ。ビットメックス、世界で一番ね最大手って言われてるビットメックスっていうね仮想通貨の FX のね取引所なんですけど、100倍ですからレバレッジね、もう100万円かけて100倍でもし取っていくとね億万長者になっちゃうみたいなね、もう送り人ですよね。100万円で100倍っていうとね、100万円の100倍って1億ですからという極端に言えばですよ。でロングポジションが 81.5%、 ショートが 18.5% と、もうショートのロング焼きをね、1回ないし2回今回ね、リップル経験してからね、90% に戻らなくなってきましたね。以前ずっと去年もそうですが、90% から 93% ぐらいね、ずっとロングポジション多かったんです。でね、売りで決済、ね、ロングも売りで決済するので、上値が重いと。で、それがどっちつかずだったんですね。でも今、81% ですね。で、イーサリアムの方がおそらく多いですよ、ロング。この 87.1% だから。でも急激にここね、ロングとショートね、決済されてるんですね、急激に。なんかあったのかなと思うんですけどね。で、ロングが 87.1% で、ビットコインがね、ちょっとその間ぐらいで、でも 80.2% 一応ね、一番少ないです、ロングね。これで1対1が一番いいんです、大体ね。ビットコインでもこれ多い方ですよね、ロングがね。今は、イーサリアムの方が多いと。ちょっとイーサリアム 87% なんでかなりね、多いなっていうイメージなんで、ちょっと心配で上値も重くなってくるかなっていう気がしないでもないんですけどね。だから大口次第ということで、ここで大口が、ビットコインで言えばですよ。ビットコイン、これはイーサリアム、これリップルですけど、ビットコインではね、前半の第2四半期でも140万までトライするのに2、3回、このね、赤い部分、このショートオーバーが2割ぐらいあると、この部分を損切りさせて、上に上げてくると。でもショートポジションみんな刈られちゃいますよね、損切りで。この資金も巻き込んで上げてくると。で、前半の急騰相場のね C56 月で 2,3 回見られましたね。でこういうような大口の仕掛けっていうのは個人投資家の方、所有者の方中心にわからないですね。こういうことが行われてるんですね。で時間差が不安したら分かりませんが、時間から冷やしとかがストーンってこう伸びてチャートを描くようなのは個人投資家にはできません。資金では資金的にも大きなお金が入んないと。だから大口なんですね。ああいう急騰してるような相場でね、チャートの足が伸びてる時なんか、そうなんですね。それも未来で本当に大口次第ということで、昨日もね、そういう CME とかバクトの話もさせていただきましたけど、投機的な相場の時には大口次第ということで、昨日と違ったで申し上げるのは、最近やられた方はご存じないかと思っても、チャートではね、その様子はいろいろキュレーションしておられるかと思うんですけども、2018年はね、ずっとね、大口がね、ほとんど、私が動画でも名付けたんですけど、ひょっこりはんって大口がひょっこりはんだとすると、ひょっこり入ってきて、ひょっこりにスッと出てっちゃいますよね。そういう状況だったんですね。大口が入ってきてもすぐ出てっちゃう。つまり急にポーンと跳ね上がっても、その後取引がないような状態、取引高も少なくて、つまり滞在しないんですね。買った後も。買った後売って出てっちゃうみたいな。つまりシンプソンチャートって言われてたんですが、シンプソンって人のお名前でシンプソンさんなんですけども、
英語の L 字型のように背が高くて L っていう、ABCD のアルファベットの L って大文字で縦棒で下横棒を流すじゃないですか。で上にこう L の字型にポンと上がって L の文字の横で取引ない形でスーッとね、ああいう感じです。横ってやつですね。それも横もチャートで見ると点々で、ね、ほとんど取引ないんですね。でよく言われていた、それは420円にも続いてしまったということで、よく言われたのは、で何度もニュースに出てたのは、大口が機関投資家が入ってこれない主な理由は価格市場操作を免れないという批判もあったりとか、あとはサイバーセキュリティ上の問題で、もう定期的というか世界中でどこかでね、必ずって言ってもなくならないんですね。ハッキングとかね、最近では日本でもありましたもんね。ビットポイントさんでね、マント国策から始まってビットフライさんとか財布さんとかビットフライさんとか財布さんとかコインチェックさんですか、財布さんもありましたよね。ビットフライさんは業務改善命令とか含めればビットフライさんもあったんですけど、もうね、日本でも認可されてる特殊でもメジャーなところもねでさえ、ハッキングや業務改善命令を含めればね、もう過半数に、及ぶがぐらいのね勢いでそういうことがあったりとか、海外ではもうそこに2乗3時なんですね。で3つ目はマネーロンダリング、資金洗浄の問題が払拭できないと。だから機関投資家っていうのは会社っていうかね、やっぱりポートフォリオしてこうね入ってきて資金をね運用するわけですから、なかなかそんなダーク的なイメージのところの世界に入ってこれるわけないじゃないですかと言われてて、入ってこれなくて、入ってきてもすぐ出ていっちゃうみたいな、そういう相場だったんですね。で少し今年はやっぱり大きな端境期になったのはやっぱりね G20 じゃないでしょうか。あれによって国際的に会議で取り上げられて、で日本ではその間ね前後して去年改正資金決済法律がね定められて、今年再改正されて、なおかつ今年は金融商品取引法っていう FX と同じね法律が適用されてね、そしたらあとは税制ですよね。税制はまだ同じじゃないですからね、まだちょっと課題は残ってますが、そういう法規制されたんですよ、去年から今年にかけて。またその初めなんですね。だからこれから課題を払拭するためにFATF が動いてるんですね、今年からね。FATA という国際作業部会が G20 以降ね、主要37カ国ぐらい中心にね、主な取引所を調べてるんですね。ちょうど日本は今月の15日ぐらいに終わってるんですね。10月の下旬から順番でね。で、来年の夏、それを全部公表すると。どういうことが出てくるかね。どんどん公表して、これが大きくなればなるほど、そういった地ならしがされて、大口がどんどんカストディサービスとか OTO とか O2O とかね、ピアツーピアの取引でね、入ってこれると。これは少しずつ入ってはきてるんですね。こういうやっぱり法規制とかされればされるほど、まだまだだと思うんですけどね。だから逆に静かな相場なのかなって逆に思っちゃうんですね。去年よりは下がらないのに横みたいな。逆に言えば、変なお金でこう上げることもできないと思うんですよ。変なお金っていうか、逆に言ってしまえば。価格操作ってもしづらいと思うんですよ。だから逆に、そういう中になれば、もうそこで本当の意味での価格を押し上げるっていうと、大口もそうですが、ファンダメンタルを重視した形で、まず入ってきやすいような地ならしがなった上でっていうのがやっぱり、それは同時並行ですよ、やっぱりね。その今、端境期にあるんじゃない、まだしばらくそういう展開は続くのかなと思いますけどね。そういう意味からすればですね。で、その先にあるのはもう、その間はもちろん、じゃあ上がんないのかったら上がると思いますよ。下がりもするし。何がいいかというと、フェーズはなかなかそれまでは変わらないですよね。フェーズっていうのはもう全然違うんですよ。今弱気相場の時は去年10兆だ、全部でも時価総額10兆円しかなかったんですよ。十数兆円。今でも20から30じゃないですか。でも2017年の時90兆円ぐらいまでいったわけだとしてもですよ、それでさえ少ないと見えるぐらいの後で振り返って、つまり3桁ですね。100兆、200兆、300兆とか。ね。アメリカのニューヨーク証券取引所を一つ取ったって3000兆円と言われてます。つまり数千兆円というのもあっておかしくないと思うんですよ。なぜならば、暗号資産ならば世界共通なんで、一つの取引所じゃないですからね。ニューヨーク証券取引所じゃみたく、取引所だって東京証券取引所とかロンドン市場とかたくさんあるわけじゃない。それ合わせたらもうとんでもない市場になるわけですよ。で、仮想通貨は世界中全部合わせてもたったまだ20数兆円しかないってことです。だからフェーズが変わるには先ほど言った課題も全部払拭して、なおかつ大口がその上でですよ、その上でじゃあファンダを見てね、コインがああだこうだとか言いながら、もちろん資金のヘッジ先というデジタルゴールドのビットコインはそういう今と同じ理由で買われるとは思うんですが、今度はファンダメンタルを問われる時代が絶対来ると思うんですね。アルトコインは。そうするともう淘汰されると思います。本当に
これかなり時間先になると思いますけど、かなりこれから新しく入ってくるコインはまた別ですけど、既存のコインにおいては本当にね、半分どころかもう7割8割9割とね淘汰されると思うんですよ、私。100のうちもう90ぐらいなくなるんじゃないかなっていう、80とか8割とか9割とか、そのぐらい淘汰されないと、逆に例えば時間軸で例えば5年10年経ってまた実装されないで、なんかこう中でこうハードオークとか改良を続けながら、あと改良してないけど何もしてないコインって多分出てくると思うんですよ。そういうのも最近上場廃止になってますけどね。でそういう基準が今度世界的にやっぱり国際会議で基準を設けて、そういった合意形成がなされればなされるほど、そういう廃止基準とか作れればね、どんどんそういうコインってなくなってくると思うんですよね。まずだと各国の合意形成ですね、国際会議などでね、だと思います。でこちらの方ね、キュレーションさせていただきましたということでね、やっぱり投機的なね相場、投機色というのはよく丸くも価格一辺倒でね、価格っていうのは否定できませんけど、もちろんね利益かけのためにももちろん投資してるわけなんですけど、それが一辺倒という極端にね、大口が理由もなく入ってきて資金決済して個人投資家が振り回されると。また株式やったらこういったパーレーションとかいうんで株価収益率とかって一応 ROE とかってありますけど、今こちらで仮想とかではチャートとかそういって動きとかでいろいろ言われてますが、ファンダメンタルで分析するのが難しいから、仮想通貨の個人投資家でもトレードで FX とかなども難しいって言われてますよね。理由がないからですよね。ファンダとしてはね。結局それでファンダがあっても最終的にそのファンダで大口がどう動くかなんですよね。ファンダイコールじゃないですよね。ファンダがプラスのファンダだからといってプラスに大口が動くわけでもないし、ファンダがプラスでもプラスに動かないから動く場合もあるし、動かない場合もあるし、でも動かない場合と、あと動く場合でも下げて安いところから入ってきて上げてきたりとか、逆を返ってきたり、あとどっちも書かなかったり、本当謎のような世界ですよ。本当に投機的な相場っていうのはね。ということでね、こちらの方もね、そういったもうほとんどフリートークから本音トークに近い形のものをね、平日は最後こういう形で XRP 情報局のメインチャンネルの方では、平日はね後半夜の配信の最後にはいつも XRP のフリートークを行ってますので、セカンドチャンネルでは平日最後にはね XRP の本音トークって形で副題とかね出しながらもね行っていく場合も多々ありますんでね、平日は特にね、もし XRP のねもちろん専門チャンネルなんで、もしよろしければご視聴とねチャンネル登録どうかよろしくお願いします。グッドボタンいいねもどうかよろしくお願いいたしますね。概要欄にはセカンドチャンネルのリップル XRP チャンネルのリンクを貼らせていただいておりますので、こちらの方からご視聴とチャンネル登録合わせてどうかよろしくお願いします。LINE アプリでご登録いただければね、引き続き無料でご質問も受け付けしておりますし、ご質問もね動画上でお答えさせていく場合も多々ありますので、ご了解のほどどうかよろしくお願いします。もう3つ目のねチャンネルのね予定とか未定なんですけど、ちょっとねお話を少しずつしたらねご出演いただいております。ありがとうございますね。セカンドメインチャンネルはね半年ぐらいでちょっとチャンネル登録に目処が立ちそうですので、来年以降ね少しずつお知らせして、配信する前にお知らせしてね、こんなのようなものにしていこうと思ってますから、そういう形でね予告みたいなこともできればなと思うんですね。まだ分かりませんけどね、その際はね3つ目のチャンネルとして XRP プレミアムチャンネルとしてね、 XRP または初めてね XRP 以外のことをね、仮想通貨以外のことも XRP はもとよりね、 XRP はそのままなんかフリートークとかQ&A とかね質問コーナーとかでも設けようかなと思ってますが、それ以外では AI とか VR とか未来予測とかね IoT とか 5G とか、あと世界情勢とかね金融市場とかいろんなことをフリートークできるような魅力的なチャンネルも考えておりますのでね、その際はですねまた改めてご採用のほどどうかよろしくお願いいたします。それでは以上になります。ご貴重なご時間ご視聴いただきまして誠にありがとうございました。それではレッツゴーリップネクトバイステイチューン。